馬長の激戦は生死に残りましょう。いつの間に参った。つい先ほどです。二人が戦っている隙に西門から入りました。あれを見よ。このまま続ければおそらくどちらかが深手を負うだろう。馬長は早々に父を殺され恨みがある。馬長がお気に召しましたか。これほどの猛将である。清涼の騎馬兵の中にもかなう者は滅多におるまい。それでは私が策を弄し投降させてみましょう。まことか。道中考えてまいりました。長老が敵である劉将に力添えした裏には賄賂が動いているに違いない。長老の軍師である楊将は金の亡者、強欲な男です。